僕は若菜のことが好きです。わかってる。でも僕はどうしても自分の気持ちを。この黒だった世界中が鮮やかな色に変わった。君が好きだよ。どんな時も溢れる想い奏でるよ。僕が君の耳になる、君の一つになる。そんな夢を今叶えたい。声は聞こえなくても愛が響いている。そんな君をずっと愛してる。僕が君の耳になる。これからもずっと。